すいません。いらっしゃいませ。 iPhone の裏側が割れてしまったんですけど、修理できますか？ちょっと見させてもらいますね。そうですね、結構割れちゃいましたね。落ちされた感じですか？そうです。なるほど。一応当店でも搬入修理行ってますので、お任せいただければと思います。お願いします。はい、お待たせしました。背面交換の方完了しましたので、はい、お渡しさせていただきます。ありがとうございます。